今回ファスナーが苦手の方にファスナー付けの私なりのコツ、こんな風にやるといいよ、ずれないよとか、表側に返した時に綺麗になるよっていうようなコツもね、お伝えできればいいなと思います。中心のねところにファスナーの中心を合わせたいので、こんな感じで少しね半分にファスナー折って、印をしてあります。ここもね、生地も半分のところに印をしてあります。まずねファスナーの付けのコツなんですけども、こういうねファスナー押さえって言って、すごい細い押さえがあるんですよ。こういうのがあると金具のこういう出っ張りところにも通らずに縫えるので、細い押さえが一つあるとファスナー付けがスムーズにいくと思います。ファスナーの一番綺麗に仕上がるコツなんですけれども、いろいろファスナー付け方があって、今日はその中の一番ちょっと面倒くさいんですけれども、仕上がりが綺麗な方法をちょっとやってみたいと思います。ファスナーがあったら裏側にします。裏側にしてこうね、下に折って横に折る、はい、こういう風に整えます。そしてこの状態で、手縫いの仮止めでもいいですし、あとミシンの仮止めでもいいので、あとは裁縫上手なんかでちょっと仮止めしてクリップで押さえておいてもいいと思います。でちょっと縫っちゃいますね。本当にねちょこっとしたこんなことなんですけど、本当仕上がりが全然綺麗なので、ちょっと頑張ってここはやってほしいなっていうところですね。ちょっと本当に 2,3 針の仮止めでいいと思います。こんな感じでどうかな、本当にちょこっと ね、こんな感じです。はい、じゃあここを4箇所やっちゃいます。細かいんだけどね、ほんと仕上がりが全然いいので、これおすすめです。細かいからね、ミシンもあれちょっとね、家庭用ミシンとかだと埋まっちゃうこともあるので、もしかしたら手縫いの仮止めの方が、あとは裁縫上手とかの仮止めの方がいいかもしれない。ちょっと私はね面倒くさがりなので、このミシンで止めちゃいますけど、こんな感じ、こんな感じで、はい、止めます。でもねこの方法も別にね、これが正解とかじゃなくて、いろんなやり方があるので、自分の好きなやり方でいいんじゃないかなと思います。はね、布でくるむ方法とか本当いろいろあるんで、はい、こんな感じで、はい、要はこのチャックのこの終わりね、ここの最後の先がなくなった状態にするっていうことなので、ね、で切っちゃうとまたほつれてきちゃうので、こういう感じで処理をしています。はい、じゃあね実際に縫い付けしていくんですけども、ファスナーをこちらの、はい、本体布のまず表布に、はい、ここの先ほど中心に印をしました、ここの中心を合わせます。これもね仮縫いしたりとか、私は接着テープを使ってた時代もあります。ここにねわざわざアイロンの接着テープをつけて一回仮止めみたいなことをしてた時もあります。なので本当にしつけでもいいですし、いろんな方法があります。はい、で今回はミシンで一回縫います。っていうのもここにね裏地を重ねてもう一回縫わなきゃならないんですよ。なので一回でミシンでこれをやっちゃうと、どうしてもファスナーがずれちゃうので、今回は2回ミシンをする方法でやっていきます。じゃあ、押さえ変えていきますね。こっちのね細い押さえに変えていきます。ちょっとねこの細いクリップじゃなくて、今回
動かないように頑丈にこっちのクリップに変えました。生地端にぴったり合わせるような感じで、まずねここは本縫いの場所じゃないので5ミリのラインで縫おうかな。はい、ではねしつけもしてないんでいきなり縫い始めますが、はい、ではここで針を下ろして1箇所をクリップで中心止めているだけの簡単な感じですけど、はい、5ミリで縫っていきますね。で、このねこのファスナーのスライダーがあるところは少しやっぱりこういう風にね曲がりがあるんですよ。ちょっと引っ張られてこういう見えますかね。はい、なのでちょっとこの曲がってるところでミシンしちゃうとファスナーが曲がってついちゃうので、早めでもいいし最後の方でもいいですけど全然影響がないところでスライダーを移動しておきます。で移動するとここまっすぐになるでしょ。はい、じゃあまた移動をしたので進めます。でこのクリップもやっぱり止めておくとちょっと歪みも出てくるので少しね手前で取っちゃいます。はい、こんな感じで5ミリのところで縫えましたね。こんな感じです。そしたらこの裏布も赤表になるように、これいつものね表シール、これを赤表になるようにここで留めます。でこのスライダーもちょっと移動して開いた状態にしてここね、そしてどっちからでもいいんですけれども、今縫ったラインがこういう風にあるじゃないですか。なので逆からの方が綺麗にまっすぐ縫えたりもします。ただ7ミリのラインで縫えばいいのでどっちからでも大丈夫です。線を見ながら縫いたいか今度7ミリで縫うんですよ。だからこの今さっき縫った5ミリの線よりもこっち側、ね、内側に縫わなきゃいけない。こっちの方が分かりやすいからじゃあこっちで今回縫ってみましょうか。どっちでもね大丈夫なんだけどね、ただ裏地がなんかずれたりしないのを確認した方がいいのでね、こっちだと線が見えるけど裏地がずれてるのが分かりにくいのでこの辺もねほんと好きな方でいいと思うんですが、今回はこっちで縫ってみようかな。線を見ながらね7ミリで縫います。で7ミリのところをでやっとこうかな。はい、ステッチ定規置きました、ね、で金属のファスナーだと金属の上縫えないので本当に慎重に進んでください。スライダーの位置を先にこっちの手前側にしちゃいますね。でほらスライダーのところがこういうふうに裏地がこう曲がってるね、こういうのがあるので割とミシンの遠いところにスライダーを移動します。今もうあっちに側に送っちゃいましたね。綺麗にここなるじゃないですか。はい、そしたらまた縫います。はい、これでちょっと内側縫えたの分かりますかね。こんな感じです。表に返します。はい、こんな感じで今ね縫えてます。ね、ファスナー出てきましたね。こんな感じ。でほらここが綺麗なんですよ。
綺麗に出てきてるでしょ、ね、今までは裏生地も一緒にこうやって押さえステッチをする派だったんですけど、最近いろいろ縫って考えてみた結果、一番綺麗な、ね、仕上がりに一番綺麗なのは表生地だけステッチする方法じゃないかっていうところにたどり着いているんですよ。ちょっとこれもまだね 100% そうなのかはちょっとわからないんですけど、今のところですよ、はい。なのでここで表側だけに見えるステッチをかけます。でここもやっぱりファスナーがスライダーがあるので、この押さえを使った方がぶつからないですけど、ステッチをする時にはこの押さえのね 2mm 押さえだとちょっとねパワーが足りないんですよ。なので私はここは表からステッチする時は普通の押さえに変えます。でこっちの方の裏側の方に倒れる、あ表側の方に、裏地が倒れるような状態にして縫います。これをねどこから縫い始めるかっていうのもまた問題なんですけど、これは私は、奥から縫っちゃいます。で、これは段付きは使わないので、段付き使ってもいいんだけど、段付き使ってみる？使えるかな。段付き使うとファスナーにぶつかるんじゃないかなと思うんですけど、皆さんどうされてます？段付き使った方が絶対ミシン目は綺麗ですけどね。これが通れば、通るかな、通らないか。ちょっとでも段付き使ってみようかな。綺麗さの方がね、縫い目がね、私いつも段付き使ってるんで、段付き使わないとまっすぐに縫えない。じゃあちょっと段付き使ってみます。本当は段付きだとこういうね金具があるので縫いにくいところではあるんですけど、ちょっとやってみます。いけるかどうか。ここが通ればいいんだけど、少し上げれば通るかな。通った通った。表から見えるラインだから、直線に自信のある方はね全然使わなくてもいいと思うんですけど、まっすぐね見える自信がないんですよ私ね。やっぱり段付き使うと綺麗なラインでできますよね。じゃあね、今度逆側、はい、ファスナーがこういう風にありますよね。ここを今度このような感じでつけます。なので裏返して、でファスナー開けときましょうね。裏返して、まずは最初と同じってことね。だからここの表生地の上に裏側になってるファスナーを中心を合わせて、まずクリップで留める。これ少しね中心にずらしておいて、これ段付きでもいいな思ったんだけど、最初 2mm 押さえじゃなくても段付きでもちょうど右側にね沿ってくれるから、ここも段付きで縫ってしまうね。金具当たらないもんねこれね。はい、じゃあすいません、ちょっといろいろやってみてますよ。段付きでいっちゃいます。そうするとね、さっきの 5mm ラインより全然内側を縫ってます。こんな感じで結構縫い進めたので、クリップ戻ってファスナーを向こう側に追いやります。
感じで、キワギリギリ、段付きだからすごいギリギリのねラインをこんな感じで縫うことができました。はい、そしたら今度はさらにここに裏地をつけます。はい、すいません、ここ今縫ったところの上に裏地を重ねます。で、中側が裏地の表になってるね、ここはね。はい、でこれもやっぱりファスナーをちょっと真ん中あたりに移動して、ちょっとクリップで留めますね。これは7ミリのところを縫いたいので、またちょっといろいろ押さえを変えてすいません。2ミリ、ここだけは2ミリにしといた方がいいような気がする。で今度はちょっとさっきと逆で縫ってみますね。こっちを上にして縫ってみます。これも実験で、私はどっちの方が好きかなっていうのをやってみたいだけなので、全然どちらでも大丈夫。7ミリのところにステッチ定規を置いて、はい、こんな感じで裏地を今上にして縫ってみます、ね、どっちの方がいいかなっていう実験しています。ずれないようにね、下の生地とずれないように。ファスナーはちょうどここにあるのだからね、すごい縫いやすいことは縫いやすい。で今ファスナーが今真ん中にあるので、手前までスライダーを移動しました。もうちょっと縫います。はい、だいぶ3分の2ぐらい縫ったので、ここでちょっと一回押さえを上げてファスナーを向こう側に運びます。はい、向こう側に運びました。そしたらまたね、7ミリラインでまっすぐ縫い進めます。はい、こんな感じで7ミリラインで縫えました。裏側にするとこんな感じね。初めがね、段付き使ったんですごい端っこなので、結構ここがね空いてますけども、まあね、1個目はね仮止めなのでね、どんな感じで縫っても OK です。はい、そうしたら今どんな状態になってるかっていうと、ちょっとカメラ移動するとこういう風になってます。中でこういう感じね、こんな感じでファスナーに表と裏がつながってます。そしたら、こっち側のねステッチは終わってるんですけど、こっち側がステッチ終わってないので、ここのステッチをします。でステッチをするんですけれども、今度ねちょっとねやりにくいんですよ。こういう風にもうファスナーがつながった状態でこのステッチをしなければならないので、私はここのところを、ミシンがねすごいねしにくい場所なんですけど、ここがねあるから縫いにくいの分かります？で裏地を縫いたくないからこうやって縫いたいんですよ、こういう風に。なので段付きを使って縫うにはどうしたらいいかな。こうやって縫わなきゃダメだね、こうやってね、すごい縫いにくいけど、ちょっとやってみましょうか。こっち側の表側段付き使ったから、こっちもちゃんと使いたい。はい、なのでこういう状態にして、すごい無理やり感だけど、この押さえに入れていきます。とりあえず一番奥に今行きました。でこの状態すごいね、ここはね大変だけどね、あとは簡単なのでね、ここだけちょっと頑張って、内側でここね綺麗になってるのを確認して、ここもここしの辛抱です、頑張って縫います。よいしょ、でここ最初少しこうやっとかないといけないんだ、すごい大変すごい大変だけど、この何センチだろう、10センチぐらいこの感じで頑張って縫います。はい、いきますね。
無理やり段付けを使おうとしたからこういうことになってるんですけど、この押さえでやればそんなに大変じゃないと思うでもちょっと段付けをどうしても使ってやってます。ゆっくりね、見えるかな。でもこっちの手前も見えてた方がいいよね、ちょっと遠いけどね。このまま行きますね、カメラ。もうちょっと着たいね、もうちょっと着たい。頑張ってファスナーを進めて、もうちょっと縫いたい。これぐらいであっち行けるかな。じゃあちょっとこの状態でファスナーを向こう側に送ります。これね、押さえを上げて、ごめんね、片手が、もう一本手が欲しい。ちょっと膝を使おう。膝で押さえを上げて、よし、できた。で今ね、もうファスナーこっちに行ったので、割と自由になってなりましたよ。難関突破。はい、そしたら押さえを下げて、こっちはね、綺麗に内側、こっちに表側に裏地が倒れているようにね、綺麗に整えて、このねステッチも大変なんだけど、やっぱりあるとないとは全然違って、ね、この押さえがあることですごいすっきりとね、ほらこうやった時にすごいね、見た目がすごい綺麗なんですよ、ここのねステッチが入ってると。で、内布はなんでステッチをかけなかったかっていうのが、この次に続くミシンの縫い合わせの時に分かっていただけるかなと思うんですけども、今度はサイドを縫っていくんですけども、ファスナーを開けた状態で裏にしますね。裏返します。はい、ここでさっき裏地をなんで縫わなかったかっていう理由が分かると思うんですけど、裏地を一緒にステッチしてしまうとこうなってますよね。これもこれで綺麗なんですよ、内側にステッチがあって。で、私も裏側、内側、内布もステッチする派だったんですけど、ここのところでいつもこうなっちゃうのが嫌だったんですよ。わかります？一回ここでステッチが入ってると、ここがねこうなっちゃうの、裏地だけ。そう、これが嫌で内側のステッチをやめたんですよ。私は今最近はこのやり方に落ち着いてます。で、ここのね、ここぴったり合わせて、ここはクリップで留めときますね。で、ここもここもこう、ここもこことここをぴったり合わせて、今ねファスナーが結構全開なんだけど、両サイド縫うので真ん中ぐらいまでね、ここんどこうかな、このファスナー真ん中ぐらいまでね。で、ここをぴったり合わせる。ちょっとずれちゃったね、2ミリぐらい。まあ、しょうがないかね。で、クリップで留めます。そしてすごいこだわりなんですけど、ここがねすごいぴったりしたいの。だからここに、クリップで留めるのだけじゃなくて、私は押さえステッチを最初にしちゃいます。ここがこのようにぴったり押さえた状態で、それでもねずれるんですけどね、結構この状態で、よいしょ、クリップを外して押さえを下げて、ちょっとね7ミリぐらいのところで針入れちゃいます、ね、今押さえ、ただの仮縫いね、仮縫いで何針か、はい、縫いました。はい、こ
これで大きなズレが少ないかなっていう、ここね、ごめんなさい、こんな感じでちょっと糸ちょっと見えてるけど仮縫いしました。こっち側も、はい、しっかりとここが合わさった状態。ここちょっとずれてるね、なんか気持ち悪いな。こうか、ここがぴったり合って、ここぴったり合って、ここはちょっと 1,2 ミリずれちゃったけどね、ファスナーが合ってないといけないからここ合わせて、でこの状態で、ぴったり合わさったでしょ。ちょっとねファスナーが合わせて、ファスナーが合ってることとここが合ってることね。はい、で、両サイドを1センチで縫っていきます。その時にファスナーがどっちにあるかね、ファスナー止まりがある、ファスナー止まりがある方の裏地、ここここだけ返し口を作りますね。返し口を作って、あとは1センチで、はい、縫い合わせます。じゃあね、ここ1センチのところでね、ステッチ定規置いちゃおうかな。はい、返し口だけ残すけど、あとは1センチでぐるっとね両サイド縫っちゃいますね。もう一回ここで仮止めしているので、ね、そんなに気を使わなくても大丈夫で、裏地はちょっと縫ったら、あ、ちょっと帰らないか、このぐらいで開けます。そしてまたここね、ちょっと開けるところね、今返し口を開けます。開けすぎたかな、返し口がこのぐらい縫い残しね。はい、そしたら逆側も同様に1センチで縫います。そしたら最後ね、ここのところ、マチのところね、マチをこういう風に広げて、この縫い代も広げて、こういう感じになります。ここを1、2、3、4箇所か。4箇所1センチでステッチしていきます。で、1センチでね。とりあえず1箇所。ここね、今度もう一回、もう一箇所の表側ね、ここ綺麗にねちゃんと裁断しておくとぴったりいくんでね、マチも作りやすいと思いますよ。最後の角ね、マチ作ります。ちょっとずれてるから、しっかりとしっかりと合わせて、はい、これで全部縫い終わりましたね。はい、じゃあ表に返していきますね。ここ返し口ね、で、ファスナーが開いた状態なのかな、今真ん中にあるかな、ファスナーがね、ファスナーを中で開けといて表に返していきます。接着芯を貼ったりすると結構硬くなっちゃったりして、表にね返しにくくなっちゃったりもするので、この辺はねゆっくりゆっくりと返します。はい、でこの返しながら角をしっかり出します。
はい、ファスナーのね、ここ最後、ほらほら綺麗でしょ。この綺麗さが好きだから、三角の最初三角じゃなくて何、真横になるようにパターンってやってから三角ね。これがね、ここがすごい綺麗なんですよ、仕上がりが。最後のね、あのここはね、あのコの字で閉じますけど、今日ちょっと省略ね。はい、ちょっと形整えてファスナー締めてみますね。はい、こんな感じでどうですかね。はい、ファスナーのここのね、ここね、すごいここのところがやっぱり綺麗に決まるとすっきりするんですよね。すごいすっきり、わかりますかね。ね、綺麗でしょ。これは一番最初のちょっとめんどくさいけど真横に折っといたから、ここがすっごいすっきり決まる。はい、ぜひぜひいろいろなねポーチをたくさん皆さん作ってみてください。最後までご視聴いただきどうもありがとうございました。チャンネル登録お願いいたします。